まあ、古い車でも、まあ、あのくらいありまして、はい、楽しめる車なんで、はい、どなたでもこのパーフェクト車両をですね、はい、買っていただければ、あのレースに。昨日僕ちょっとコメント間違えたんですけど、乗ってる車をレース仕様にすれば出れるんじゃないですかね、ワンメイクレース、はい、無線用の車両があるので、それを買っていただければ。それはこれがもうこのままトヨタで販売してるんですよ、ね、スバルで、はい、BRZ とトヨタ86、はいはい。でも今まで、ステップアップレースっていうのがね、はい、飯田選手の時代には当然あったわけで、はい、こう細かく刻まれてたわけですけど、今ね、なかなかそういう小さなレースがなくなってきて、そうですね、一般の方がレースに出たいと思ったら、ビッグレースに出て、はい、その次がポルシェになってきたんですね。その間にやはりこういう発力のワンメイクレースになると、皆さんがこう入りやすいですね。そうですね、やっぱり。さあ、それではモータースポーツでもらう続いての走行は、三菱アイビームエボリューションです。なんとこの車は電気自動車なんです。それではまずはウォームアップ走行に参ります。さあ今ウォームアップ走行に今この三菱アイビームエボリューションが入ってきました。さあ今回この三菱アイビームエボリューションをドライブいたしますのは松岡裕樹です。まあ、大きな拍手をお願いいたします。松岡選手、皆さん大きな拍手をお願いいたします。さあこの三菱アイビームエボリューションはバイクスピークインターナショナルシルタイム専用に開発されたスーパー電気自動車です。松岡裕樹選手はパリタカの愛称で知られるマッハマッハシルドライバーで、2002年と2003年には総合優勝を果たしています。そして2012年には3年ぶりに対戦戦績復帰、アイビームエボリューションで挑んだバイクスピークインターナショナルチームタイムでは電気自動車部門第2位となりました。さあ今ウォームアップ走行を終えてスタート位置に来ました。それでは本番に参りましょう。三菱アイビームエボリューションドライバーは松岡裕樹選手、スタートです。さあ今スタートいたしました。まずは皆さんこの加速を見てください。一旦車を止めてゼロからあっという間にスピードがぐーっと上がります。さあこれがモーターの力というのは驚きです。さあ松岡選手、非常に難しいと言っていた形状のまたぐるぐる回ります。なかなかですね、大きなコーナーを回るために作られている車なので小さなコーナーは苦手だと言っていましたが、さあそれでもこの会場内そうですね、皆さんなんとこの音声さんが気を取って電気自動車が今驚いています。どうだよ、驚いてしまいます。さあモーターではなくて非常に静かな状態でのところは本当にタイヤのスキーボーンしか使いません。さあ松岡選手、三菱自動車がですね、電気自動車の先駆者として今アイビームエボリューションの心臓部をそのままにこのレーシングカーを作って海外の現地へ持ち込みました。そしてそのデータが松岡選手がそばに来た皆さん大きな拍手をしてもらいたいんですが、はい、以上をもちましてこのデモ走行を今終了いたしました。それではインタビューに参りましょう。